こんにちは。ちょっと邪魔をしないようにしますんで。いやいや、我慢我慢。よし、じゃあちょっとやっていきましょうか。よし。お、来た。おお、でかい。でかい。それでかいわ。おほほほ、曲がるね。おるっちゃおりますね。何匹だ6匹目。なかなか。5匹はもう超えてない。超えましたね。来た。おほほほほ。いい言い方じゃないですか。上等上等。満足。出してあげようか。おお、でかいでかい。危ない。まあ、濡れたかいあった。うん。
これはいい方ですね。目標の動きに行きました。あ、確かに良かったですね。